今回は七色ダム、池原ダムの2日連続長考に行ってみたいと思います。11月中旬で寒くなり、なかなか釣りづらい季節になってきましたが、タックルはいつも通り多めの10セットを用意してみました。羽物ルアーやビッグベイトでビッグバスを狙ってみたいと思いますが、新製品のいろいろ試して頑張ってみたいと思います。それではまずは七色ダムへ行ってみたいと思います。安全運転で行ってきます。今日はいつもの西の川筋方面と違って大股川筋から探っていきたいと思います。ナイスフィッシュ目指して頑張ります。お、あー、マジかよ。食ったのにジャバシャット、今のマシちゃんマジっすか。オッケー。ああ、けどこいつじゃないな、多分最初に食ったやつ。オッケー、マシマシ。よっしゃよっしゃ、ナイス。よいしょ、やっぱりジャバシャット。よっしゃ、えぐいな、ポールやん。日陰になってるとこはオッケー。1本目プリプリ。やっぱり釣れるジャバシャット。あれ、どこ行った。よいしょ。よっしょ、一発目出たやつめっちゃでかせったのに、くそ。あ、だだだだ。よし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 。はいはいはい。あ、けど、40ある。40、ジャスト。ねえ。OK。大股川筋上流の、日陰になっている岸際にジャバシャット通してきたら、バシャッと表層バイトしてくれました。サンキュー、ありがとう。おる。うわ、めっちゃ来てる。あー、くそ、マジかよ。いいポテン、マジで食ってよ。おおすげえ出てきた。食えよ。なぜ食わんだ。バスとかあのベイトついとんな。この小さなベイトフィッシュがいるところにバスが溜まっているみたいです。正解ちゃうか。オッケー、ホバストスーパーホバリングフィッシュ。オッケーオッケー、そんなでかくないけど。うわ、後ろいっぱいおる。やばいやん、ここ。やっぱベイトについてんやん。よっしゃよっしゃよっしゃ。ナイスー。ナイスナイスー。よっしゃい。はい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 。あぶな。いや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 。なんか来たよ。2匹目。ナイス。やっぱり。よいしょ。かからんだ。迷いは後ろの方がでかかったけどな。35やね。はい。大股川筋上流の岸際にベイトフィッシュが溜まっていて、ジャバシャットに最初チェイスしてきたので、フォローでスーパーホバリングフィッシュのホバストを入れてやるとサクッと食ってくれました。サンキュー、ありがとう。オッケー、ナイス。オッケー、やっぱり。うわっしゃ、邪魔しちゃった。やべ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 。ナイス、このマシやな。やっぱこの辺蒸れてんやな。よっしゃ。目の前やったね。オッケー。いいよ。ボート際表層バイト。うい、頼むぜ丸のみちゃん。よっしゃ、危な。おお、危な。よしよしよし、ナイス。3本目。オッケー、どんなのだな。オッケー、3本目。がっぷり。これも餌食ってますって感じやな。ブリブリや。あのベイトっておるんやね。よっしゃい。42やね。よいしょ。お、なんか飲んどる。カットテールもね。またしても、岸際を流してたら。シャバシャっとの表層巻きに後ろからチェイスしてきてバクッと食ってくれました。サンキュー、ありがとう。ホバスト、はい、かわいいけど、はいはいはい、ナイスナイス。まだまだ表層ですもんね。はいはいはい、はい、4匹目、かわいいけど、じゃバシャッとのフォローでスーパーホバリングフィッシュのホバスト入れたら一発で食いました。サンキュー、ありがとう。水冷たい気がする。出た。オッケー。あ、オッケー。え、うわ、後ろのやっぱ。うわ、でっか。なんやねん、くそ。えぐ、あれ6以上やったんじゃん。やべえ。おるやん、やっぱり浅いとこに。よっしゃ、こいつもまあまあ。よっしゃー、5つ目、いい、ナイス。30、よいしょ、はい、よいしょ。34やね。川筋、下流の黒潮安堵でジャバシャッと引いてきたら表層バイトしてくれました。サンキュー、ありがとう。後ろの方がでかかった。七色ダム長考終了しました。朝は少し冷え込んで時々風も強く吹きましたが、基本的にはポカポカ陽気の暖かい一日でした。ほとんど一日を大股川筋で過ごして、小さなベイトフィッシュが溜まっているエリアがあり、得意のジャバシャットの脳進化リグを表層巻きしていると激しいバイトで食ってきてくれました。ジャバシャットにはなかったものの、チェイスしてきたバスはフォローでスーパーホバリングフィッシュのホバストをキャストしてみると簡単に食ってきてくれて、11月中旬ですがまだまだ表層付近で風瞬間が見える楽しい釣りを満喫できました。それではまた次回頑張りたいと思います。ありがとうございました。